というわけで来ました。ちょうどうわ広い嵐のやっぱ14絶対人気だから41もかけておきたいなって気はするんですよね。私いや悔しいな。まだまだちょっと人さんの前にはいやちょっと修行は足りないみたいです。私にはまだなんか東京にいる気分今日か今から柏から岩間茨城の方に向かいたいと思います。今日はカメラマンさんの表情が見えないから遠くて迷う。これ本当にそれやめた方がいいどうしよう。でも結構これによって昨日も左右されたじゃないですか。あの下の方まで行っちゃったから。でもこれでいいです。いけますか。やめた方がいいこれで。じゃあ聞いてください。上の方。上の方。福島にも行くからって考えたら良くないですか。上に登っていく。岩間1時間ぐらいで着いちゃいましたよ。早かった。マテージが外出ると毎日雨。行きます。今からモートレーススケートショップ岩間に行くんですけど、なんか無料送迎バス出てるみたいで、なんかバス乗り場ってあるんでそこを見てみたいと思います。書いてある岩間。今が10時ぐらいなんであと15分後に来るのでここでちょっと待ちたいと思います。バス来ました。これに乗っていきたいと思います。お願いします。今回はねこういう無料送迎バスとかすごい助かるよね、うん、でもなんかすごいなんかこうたくさんの方が利用するからこういうの出てるじゃないですか、うん、すごいなって思う。昨日もずっと無料送迎バス出てたし。ありがたいよね。ありがたい。特にねこんな雨降ってる時とかね。そうでもちょっとまあちゃん楽してるよね。してないですよ。してないしない今回なんかそういう日もあっていいと思います。見えた。着いたボートレスケートショップ岩間。また形もここもなんか独特だね、うん、ボートレースチケットショップ岩間に着きました。イエイ。
いてある。農家のいろんなことに話して。すごい、こんな風になってるんですね。ステージも見えて。これ買わないで見てる方が気楽に見れて楽しい。楽しいぞ。琵琶湖の2レースから。このやっぱオールレディースのボートレースは初めて見たので、ちょっとこれで今日は買いたいなって思った。終わっちゃったよ。モーターのやつ見てたら終わっちゃったって感じ。よし、買いました。じゃん。本当は流しで買おうと思ったんですけど、ちょっと流しにとらわれるの一旦やめて、でも どこが頭か分かんなかったから、とりあえず1頭と3頭と6頭の2連単をとりあえず買って、あとは3連単の631を500円と362を500円と123500円、123が来るのちょっとなんか難しいかなっていうあれだったんですけど、一応これで結構今日ゆっくり選べたので、めちゃめちゃ悩みました。めちゃめちゃとにかく悩んで、あとそのスタート展示とかも見たりとか、とにかく資料を見てめっちゃやったんで、それがいいのか悪いのか分かんないんですけど、とりあえずその自分なりに分析した結果がこれになったので、ちょっとこれで一回戦ってみたいと思います。3対3枠なりインから1番、2番、3番、ダッシュ、4番、5番、6番です。スタートしました。コーススタートは4コースの角から4号艇で、トップスタートがスロー寸でもコーススタート1周1マーク、1号艇2枚ユニがまずは逃げる、3号艇のキースカスガン、バックサスバックステッチ入って、1号艇、3号艇、人気のトップ争いは内から3号艇、キースカスガン、外1号艇、2枚ユニ、さあ3号艇、1号艇が並んでいますが、キーが2枚を捉えたか、3番トラスイ、偶数艇、2号艇、4号艇、6号艇、最後の方に5号艇、橋原、1周2マーク、スタートは正常でした。先手を取るのは3号艇、キーがリードを奪いました。2番手は1号艇、今井ユニ、3番トラスイ、4号艇、6号艇、内が4号艇、出口の方は6号艇、佐藤に、ガサニが1レース前か、4位体系、3番、1番、6番、内が4号艇、出口が抵抗する。レースは2周目1番手、3番トラスイは4号艇、出口が先に回って、外から攻める6号艇、佐藤から、ここは内島さん、4号艇の出口が3番手優勢、2球戦、上位体系は3番、1番、4番です。先頭3号艇、キースカさん、2番手は1号艇、今井より3番トラスイ、どうでしょうか、茶谷桜が迫っていくのも、さあ、ここは並んできました、6番、4番、どっちか前か、まもなくゴール、先頭3番のキー五輪、2番手は1番の今井より3番で争い、4番、6番、6番、4番、先制ゴール。もういいですね、ざわつく感じ。でも316だったとしても私は外れてます。でもどっちみち、どっちみち特に関係はなかった。まあボックスも悩んだんですけど、136ボックス、まあでも136ボックスで勝ったら、それを500円で買ってても多分配当、あ、それ4だ。じゃあ全く関係ない、関係ないです。ビリビリ。時間がちゃんとあった方が、うん、そう、時間があったら、腰据えてやらないとちょっと当たりそうに ないんじゃないかな。そう、だんだん良くな、近づいてきてる気がするから、ゆっくり今後のボーレージョ旅の時はじっくり予想することまず第一。今後のボーレージョ旅の時はじっくり予想する、じっくり予想する、じっくり予想する。広沢前には時間が必要だ。広沢前には時間が必要だ。はい、でもちょっと
これから どうしますか。これからはあの今日あの私が引いた観光やなってとこに行きたいんですけど、そこまでここから電車で1時間半ぐらいかかるんですけど、一回水戸まで出なきゃいけなくて、電車も微妙なんでとりあえず水戸まで出て、で納豆食べたい。水戸黄門がありますよ。水戸黄門の、そう、あ、水戸はね、この間じゃないけど、バカせでライブでも来たことあるので、駅とかすごい見覚えありました。というわけで、水戸について、水戸納豆がどうしても食べたいって、まあ、また探したら出会えました、納豆定食。すごい、どれから食べていいかわかんないけど、とりあえずやっぱ納豆、納豆からいきたいと思います。これでもう醤油とか入ってるのかな、入ってないか、え、本場の食べたことないか分かんない。このまま混ぜてみます。あ、なんかマグロとかも入ってる、すごい。あれか、納豆とマグロとイカが入ってますね。伸び伸び、本場の納豆ですよ。ほら、いや、納豆大好きなんで、本場納豆でも食べたことなかったんで嬉しい。じゃあいただきまーす。ネバネバ、うん、え、ネバネバ感が全然違う。東京と、わかるかな、この今口の中がネバネバしてる感じ。毎日朝納豆も 1個食べるんですけど、こんなにすごい混ぜてもこんなネバネバにならない。本場の納豆ってすごい。でもこれだけで、ほら、まだこれ全然あんま混ぜてないんですけど、このもうネバネバが本場ので食べれた、嬉しい。まあ、ちゃん、最後納豆の一言。ん？納豆の一言。ネバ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 いよ。いやー、まいちゃん、これもうまそうだよ。うん、ネバネバのよく食べます、私お家で。なんかまいちゃんのおかげで納豆が食べれます。うん、あざす。うん、着いた、日立第5来ました。気持ちよさせる。こうなってる。こっから愛を取りに行きます。でも今のところ雨止んでるんで行ける気がする。美味しくないわけがない、わけがない。3枚から開かない、開かない、まだ開かない、まだ開かない、まあ行っちゃう、もう一回。